用の電源を入れて、さまざまなライトを点灯させます。おお。いよいよエンジンスタートです。Thank you.
元にあるペダルを左右に踏み込むことで機首も左右に振れます。ペダルは通常の機構では安泰で使用することが少なく、主にベルの操作時に機体の横滑りを防止するために機首に操作します。右のペダルを振るとペダルが右に傾き、機首が右に向きます。左のペダルを振ると左に傾き、機首が左に向きます。ではもう一度ラダー操作を行います。右のペダルを踏みます。右のペダルを踏みます。中央に戻します。それでは通常の機構ではこのように L のスポイラー、ラダー、スタビレーターの4画面を同時に大きく作動させます。
緊急事態です。どうやらライトがブレーキをかけてもスピードが落ちないようです。緊急ブレーキを試みますが、F4を止めるにはもう滑走路の距離が足りません。パイロットは緊急事態を宣言し、機体後方下部にあるアレスティングフックを出します。アレスティングフックは鍵詰め状のフックを滑走路の端にあるワイヤーロープへ引っ掛け、強制的に機体を停止させる装置です。エンジン停止を確認後、パイロットは F4 から降りてきます。皆様、お楽しみいただけましたでしょうか。航空機について何か質問がございましたら、それぞれの展示コーナーにて専門係員がいますので、お気軽にお声をおかけください。また、油圧部品をもっと見てみたい、知りたいという方がおられましたら、この F4 のすぐ隣のあそこのブースに油圧の展示コーナーおよび小学生以下限定にはなるんですけれども、油圧体験コーナーで油圧の力を体験することができますので、お父さんお母さんと一緒にぜひ立ち寄ってみてください。そして防衛省ホームページに掲載されているペーパークラフトの QR コードもあちらでお配りしているので、お子様のお客様はぜひ持って帰ってご家庭で進めてください。公園生やったっけ。ちゃうわ。